さすがですね、秋山さん。ちょっと安心したよ。俺には人を見る目がないんじゃないかって疑心暗鬼になっていたんだけど、あんたはちゃんと野望を持った人間だったみたいだ。あんたが宗形を捨てたとこまでは認めてやる。だが人の金を使ってまで貫く正義なんてありゃしない。だから俺があんたを食い止める。いいでしょう。ほう、すごいね。俺に初めて出会った時からその覇気があってくれりゃこんなことにはならなかっただろうに。もう時計の針は戻らないんですよ。後悔しても始まらない。ああ、来いよ。くぞー秋山ー。ありゃすぎますね。